皆さんこんにちは。動画をご覧いただきありがとうございます。今回は痩せたい時に超おすすめ、しっかりカロリー消費できるダンスワークアウトです。途中水分補給の休憩が1回あります。飲み物を準備してから始めましょう。それではスタート。